も京都でも、そして日本のいろんなところで、あと世界中から私たちは高萩基地を作ってほしくないということを思っているという声を今日は上げてるんです。どうか助けてください。お願いします。基地はいらない、代表者しか通らせないとか、なんとかなんとかって、ここを5年か10年ぐらいやってるんですって。ちょっと何してるんですか、何してるんですか。ちょっと方はね、USA の方は戦争が大好きな方々が多い。ベトナム、湾岸諸国、イラク、そういえばキューバも、朝鮮南北分裂も、今度はどこでしたいのでしょうか。今日のデモは本当に不本意でしたね。というのはやっぱり今高江で大変なことが、ひどいことが起きていて、それをアメリカ大使館に抗議をしようと思ってみんなで集まったのに、それができなかった。それができなかった理由っていうのが、日本の警察がそれをできないようにしたっていうのがとてもおかしいと思いますね。